こんにちは、なほねえです。今日はお休みになったので朝から編み倒しております。これですね、先日もやりましたけれども、ちょっとねアクリル違う、アクリル浜中のピッコロさんで編んでるんですが、違う色で編んだらどうなるかなと思って、白と、ターコイズで編んでます。今これぐらいの大きさなんで、ちょうど350にぴったりなんですけど、一応これはもうちょっと長くしていくつもりです。あとですね、こちらはちょっと模様編みをいろいろ研究してみようかなと思ってやってみました。本当はね2色でやればよかったんですけど、まあとりあえず単色でやってもいいかなと思ってやってみましたけど、ちょっとなんかやっぱりこれはねウールなのでゴワゴワしますね。冬向けだと思います。でですね、先日ですね、みゆきさんの動画で、なんだっけ、糸を入れるケースの話をしてましたよね。で、すごいいいのが見つかったよっていうのを聞いたんですけど、私もちょっと100均巡りをしていまして、ちょっといいものを見つけました。じゃじゃん。こちらですね、キャンドゥさんで見つけたワイヤーバスケットっていうものなんですけれども、なんと見えるかな、エコアンダリアが3個すっぽり入りました。そしてちょっと上げますけど、使ってないですね、このジャンボ編み針、4本組のものあったんですけど、まあしばらく使うことはないだろうなと思って、長さを見たらちょうど良かったので、これを軸にしてこちらに、3個ですね、きっちり入りました。ちょっともう一段上に上げて、ここのね手すりのところにつけてもいいんですけど、これ別に一番下でもいいかなっていう感じです。高さは一応3段階ぐらいあるので、毛糸の大きさによって変えられると思うんですけれども、エコアンダリアってすごいなんかぐちゃぐちゃしてきませんか、編んでると。もうね収集がつかなくなってくるんですよ、だんだん、ね、なのでいつもはビニールの、買ってきたビニールの袋の中に入れっぱなしで編むんですけど、ちょっと、まあ、2色3色使うんだったらこういうやり方もいいかなと思って、ちょっと参考になればなと思いました。今日はねエコアンダリアじゃないんです。今日はですね、そうエコアンダリアといえば、そうこちらね、作りかけのなんだっけ、アフガン編みでダイアゴナルステッチですか。これはね最初に鎖編みをして、そこの目を拾いながらここ3目一度にしてだんだん減らしていくっていうやつですね。これも前動画に出したんですけど、あんまり見ていない人も多いと思うので、一応私の、古い方の、動画に上がっております。本当はねこれでバッグを作るんですけど、ちょっと大きさ的にちっちゃいんで実用的じゃないなと思って、ああもうかどうしようかなって悩んでるうちにもう一月半過ぎてしまいました。多分これはほどくと思いますやっぱりねエコアンダリア3玉分ぐらいあればバッグが作れるんですけど、1玉2玉だとねちょっとちっちゃいものしか作れないと思うので、これはまた後日保留にさせていただきたいと思います。今日は何をやるかというと、図書館でこちらの本を借りてきました。北欧東欧テイストのエコたわし。いくつかあるんですけれども、ちょっとここのね、中には載っていないんですが、ちらっとだけ、こちらのね、ティーポットの、編み込み模様をちょっとやってるところを動画にしようかなと思いました。ですね、こちらがですね、最初からやるとすごい時間がかかると思ったんで、ちょっと途中までやってしまいました。まずこちら、鎖目19目で作り目をして、最初19目そのまま緑で拾ってます。その後ですね、作り目をして19目戻ってきて
て、その次ですね、編み図でいくと3目緑にして、その後赤が13目、そしてまた、緑が3目って感じで、こっち行ってこっち戻ってきて、同じのが4段行くとこですね。今3段まで行ってる感じですね。編み込み好きなんですけど、そんなに得意ではないんです実は。はい、ちょっとやりながら、なんだ、見ていきましょう。今ですね、鎖目1目で立ち上げて緑を3目編んでいくとこですね。これですね、もう1本の糸は包み込んでます。まず1目で立ち上げて、ここ挟みながらね、2目は普通に編めますね。で3目目ですよ。3目目入れて引っ張るところまでは普通で、最後引き抜くところで糸を変えます。そして13目ですね。ここはまあ普通にそのまま1、2と、また映ってないか、映ってなかった今。まあ今度あっち側で変えるときに見てくださいね。1、2、3、4、5、6、7、8、上がってきちゃうな。10、11、12まで普通に編みますね。でこの最後の13目目、入れて引っ張るところまでは赤のままで、最後引き抜くところがグリーンになります。で1、2、3、はい。で1目鎖編みをしてからこっち向きにひっくり返しますね。でもちょっと赤い糸は後ろにやっときましょう。はい、次ですね、鎖1目で立ち上げて、今度ね1つずれるんですよ。まず、間違えた、さっきまで最初3目でしたけど、今度最初4目になります。1、2、ということはここ3目目まで一緒で、4目目のここ引き抜くときに変えますね。9、10、そしたら10まで行ったら11目目のところで、最初は赤、次がグリーン、そしてグリーンをあと4目編みますね。1、2、3、4、こんな感じです。わかりますでしょうか。でまた、鎖1目を編んでから裏返しますね。ちょっと途中でねこうくるくる巻いてきちゃうので直しますね。ちょっとやり方が分かったかと思うので、こっから飛ばしますね。しばらくもうちょっと上の方まで
ワープします。はい、今8段目まで行きました。編み図を読むのがちょっとね、結構ちゃんとこうやっていかないと、さっき私1個間違えてましたね。ここずっと減らし、こっち側はずっと減らしたままで、こっちだけ一目減らすみたいになってるんですけど、そこら辺をちょっと間違えやすいので、やっぱりこう一段ずつこうずらしてね、やっていった方がいいかなっていうのと、気づいた点はですね、あとですね、こうたまにチェックしないと、編みくるめてない、編み忘れちゃう、くるむ糸を編み忘れちゃう時があるので、こう1段いったらやっぱり最初ちょっと確認しながらやった方がいいですかね。あとこうポコポコ出てきてるのは、こう慣らしていったり、一回水につければきっとね綺麗になるはずなので、そんなに気にしなくていいと思うんですけど、本当にね、編みくるむのをくるみ忘れちゃったりするのが割と多いかなと、気にした方がいいかなと思います。あとですね、ちゃんと目数が合ってるか、ここだんだんね細くなっていっちゃったりとか、私はすぐしちゃうんですけど、一番最後の目をちゃんと拾えてるのかっていうところを気にして編んでいっていただければ、大丈夫だと思います。ちょっとね、編み図が、全部は見せられないですけれども、こんな感じで編んでいけばできると思います。ちょっと今日はこの辺で終わりにしたいと思いますけれども、編み込みをやってる動画がね、あんまりね私が見る限りではないので、ちょっとこれから編み込みも、どんどんやってみたいなと思っております。興味のある方はいらっしゃるでしょうか。それでは今日はこの辺で、最後までご覧いただきましてありがとうございます。この動画いいと思った方はグッドボタンですとかコメントお待ちしております。チャンネル登録まだの方、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは今日はこの辺で、チャオー。